川端です。よろしくお願いします。今回はですね、ロビン先生の問題です。2つの正方形があります。半円がありまして、この B と D でこの正方形とぶつかっております。今半径が5と分かっています。その時の正方形の面積の和を求めなさいという問題です。動画を止めてぜひ考えてみてください。いろんな解き方がね、あるかと思います。はい、ではね、解説していきます。まずはですね、正方形の一辺の長さが分かればいいので、それを X と置きます。で、この問題のポイントはですね、この B と D がこの半円のね、円周上にあるというところなんですけども、なのでですね、この O と D、ここを結んであげましょう。そうするとですね、ここの長さは半径で、ここ5になりますよね。で、今、正方形の一辺の長さを X と置いたので、この BC の長さは、正方形の一辺の長さを2倍したものになりますから、X×X+X で 2X というふうになります。そうするとですね、OC の長さは 2X から5を引いた長さなので、ここ 2X-5 というふうに表現することができます。そしたら、ここ直角ですから、ここで三平方の定理を使うことによって、X を求めることができますよね。つまり、X の2乗足す、2X-5 の2乗、イコール5の2乗ということで、これを解いてあげます。そうすると、x2 乗足す 4x2 乗マイナス 20x プラス25イコール25ということで、25が消えて 5x2 乗引く 20x イコール0で、5で割って x2 乗引く 4x イコール0よって、 x でくくったら x=x-4 イコール0で、X は0になりませんね。なので X イコール4ということがわかります。はい、そうすると X が4とわかるので、正方形のね、面積は、4の2乗で、それが2個ありますから、答えは32という具合に答えが出るということになります。はい、それではね、別解解説していきます。それでは別解について話していきます。今 B と D、 ここをちょっと線引っ張ってみます。 BD ですね。で、ここのぶつかったところなんですけれども、これはですね、 BD のちょうど真ん中、中点になっていることがわかりますよね。まあ、この長方形 ABCD をね、こう抜き出した図を書いたときに、この BD こうあったときに、まあ、こことここの長さ等しいから、これとこれ合同になって、ここちょうど真ん中になりますよね。で、そうするとですね、ここでですね、弦があって中心があって、これ垂線引っ張るとこれ真っ二つになります。逆に言うと、この中点のところから中心に向かって線引っ張ると、こう90度になるんですね。つまり、こことここ結んだら、ここに90度が生まれるよって言いたいんですね。ちょっとここの中点、ちょっと M としましょうか。ここを M とします。そうすると、この OM を結んだら、ここ90度になってるよということです。で、今半径が5なので、ここの半径が、ここは5っていうことは、こっからここは5なので、こっからここが5ということですね。で、ここでですね、相似をちょっと使っていきます。例えば、ここの角を丸、ここの角を×とすると、で、ここ90ですね。丸×90度。と、ここ丸だったとしたら、ここ90度なんで、ここ×になりますね。ここ丸になりますね。ここ×になりますね。丸×90度で。そうすると、この、出てくるこの直角三角形、相似になりますよね。三角形 BDC とか、
あとは三角形 BM、ちょっとこう H としましょうか。BMH とか、あとは丸×90度 MOH とか、この辺がね、すべて相似になります。あと BOM とかですね。はい。で、実はこの三角形 BCD の直角三角形は、ここ、正方形でここ1で、ここの長さ比で言うと2になりますよね。これ1対2という比がわかります。そうすると、この全ての直角三角形も、この斜辺以外の比が1対2なので、例えば、この OMH ですね。MOH。ここも1対2になるんですね。この MH と HO の比が1対2ですね。で、そうすると、この MHB で MH 対 HB、ここも1対2ですから、今この MH をちょっと丸2としたので、ここの丸2としたら、ここ2倍することによって、BH が丸4というぐらいに出ますよね。ということはですね、結局何が言いたいかっていうと、ここ緑丸1でここ緑丸4ですから、これ緑丸5の長さが、5になるってことですよね。ってことは、これ緑丸1が結局1個分ということがわかるわけですね。ここの緑丸1が1個分ということがわかります。ということなので、今求めたい、この、正方形の一辺長さ、この緑丸4ですから、緑丸4はもちろん4になるわけです。なので、緑丸4が4なんだから、ここ4になって、正方形の一辺長さが4ですから、4の2乗かける2で、16かける2で、32という具合に出すことができるよということですね。この相似を使って解くと、こう1対2だから1対2、1対2ってね、やっていけば、実は出てしまうということなんですね。まあ、ここにね、ここの、この M の点にちょっと注目すると解けてしまうよってことですね。で、あともう一個解き方があって、これですね、ちょっと円を、ちょっと、この半円になってますが、もう一つ円を書いてしまいます。半円を、こう、加えたとします。で、この BC の線をちょっと伸ばしますよと。B と。伸ばしたとします。で、ここは直角ですね。で、先ほど言いましたが、ここ、ね、90度になるよって言いましたけど、DC に伸ばすとですね、こうなって、ここぶつかったところちょっと E とすると、今、この DC と C の長さ等しいわけですね。ここと、ここ長さ等しくなりますね。で、ここで DC の長さを X と置いたときに C の長さも X になるわけですね。まあ、ここの性質を使ってます。ここ X 置いたら、ここ X になるよって言ってるわけですね。で、ここ直径なので、こっからここ10ですよね。で、今、こっからここは 2X という風に表現できますね。で、こっからここは 10-2X ということになります。そうすると、ここでですね、方べきの定理というのが使えます。方べきの定理っていうのは、こうクロスしてるときにですね、ここ A、ここ B、ここ C、ここ D とすると、A×B イコール C×D。これが成り立つのが方べきの定理です。したがってですね、この式もですね、X×X、つまり X の2乗ですね。イコール、2X×10-2X。2X×10-2X と。ね、X×X イコール、2X×10-2X。ということで、これを計算すると、X 乗イコール、20X-4X2乗ということになって、で、ここで、移行して、まあ、あとはね、計算するだけですね。移行して 5X2乗-20X イコール0で、5で割って X2乗-4X イコール0で、X でくくって X かっこ X-4 イコール0で、X イコール0と4と出ます。で、4というふうに、0じゃないので4と出て、ということは一辺の長さが4と出るので、4の2乗かける2で、16かける2で32平方、32というぐらいに答えが出るわけですね。ということですね。これね、ちょっと3つの解き方。他にもね、
多分取っ方あるんじゃないかなと思うんですけれども、ね、こういうふうにして考えることができるということでね。いや、やっぱりですね、本当に、まあ、この問題ね、解けるかどうかっていう、が重要っていうよりはね、やっぱこの問題はね、作れるかどうかっていうね、それはね、こんな問題ね、よく考えたなっていうかね、こんなにいろんな解き方がある問題っていうことはね、非常にね、解いてて面白いなと思いました。まあ、さすがね、ロニー先生だなと思いました。はい。以上で解説終わります。では。